鏡の中を覗いても羽一つも見つからないけど、空を待ち焦がれた鳥のせかすようなさえずりが聞こえる。鉄格子みたいな街を抜け出すことに決めたよ。今それを引き止める言葉も気持ちだけ受け取るよ。どうもありがとう。失うものや諦めるものは確かにどれも輝いて見えるけど、明かりにかけた自分で選んだ悔やむ権利も捨て去ってた。翼は動きますか？本当に飛べますか？いつもの思いはずにまっすぐに空を見てた。鳥の名前は何だ？ケージを壊した。イエスでもノーでもなくて飛びたいとはしゃいでる声だけで、膝を抱えた昨日までの自分を乗り越えたらさ、今日も歌い続けた。自分自身に勝利を告げるための歌。本当の正しさってものを風の強さに問い詰められて、行くべき道をそれて他の鳥の頃へ迷い込ん、そのあ乱気流の中でさざめく光の粒を探して、ほら、たとえ硬いものだったとしても、自分にとっての楽しさを想像してみるよ。大事にするよ。進化者ではなく、成功者ではなく、いつも今を誇れる人でありたい。そんな希望に抱き、未来図を描き、手放さず生きていたいだけ。現実は見えますか？保証はできますか？イエスもノーも言えずに答えに詰まってた。過去を先導せたらった予想を覆した。ゴールや距離ではなくて絶えず響いてた声こそが孤独な夜にアーチライトにしてた。あの光だった。今やっと気づいた。前例のない大雨に傘も意味をなさない。それでも胸は熱くなって、海なりよりも強く、いらずまよりも早く羽ばたいて先頭を目指して、動きますか？本当に飛べますか？イエスもノーも言わずにまっすぐに空を見て
た。の名前はなった。ケージを壊した。イエスでもノーでもなくて、飛びたいとはしゃいでる声だけで、膝を抱えた今までの自分を乗り越えたらった。今日も歌い続けた。自分自身に勝利をつけるための歌。